来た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 。おー。オッケー。さあ、あれが特急2つ？あれ特急草津？こっちに向かってきてるよね。向かってきてるね。乗りたかったんだよね。言うよね、多分。上の行ったよ。それで終点。さっきはどこですか？新米橋、高崎、熊谷、大宮、浦和、赤羽です。最後は上野。上野。これに乗って、わー、草津って書いてある。